サンアントン教ビルバオ市街地における一三、アントン教は、スペインバスク自治州、ビスカヤ県、ビルバオにある石像のアーチ橋。ビルバオ市の紋章には、サンアントン教が描かれている。ビルバオ市街地を流れるネルビオン川に架か,かっており、右岸のカスコビエホ地区と左岸のビルバオラビエハ地区を結んでいる。市街地中心部から見て南東にあり、サンアントン教会に隣接している。 オリジナルの橋が架けられたのは1318年以前であり、現在のビルバオ市域で最も古くから存在する橋である。何世紀もの間、サンアントン橋はネルビオン川に架けられた唯一の橋であり、ビスカヤ地方からカスティーリア地方に向かう商人はサンアントン橋を渡らざるを得なかったため、中世には歴史的重要性が極めて高かった。 サンアントン教は洪水の際に何度も水に浸かったため、19世紀末にはビルバオ市が完全な新橋を建設することを決定した。1870年代に建設作業が行われ、1880年には新しい橋が完成したが、カルリスタ戦争で被害を受けたために開通が遅れた。1930年代半ばのスペイン内戦でも破壊され、 1937年に現在、架けられている橋が再建された。ありがとうございます。